転車置き場にね自転車置いてるんですよ。で、もうそこがさ、今日現金で払わなきゃいけないとこなんですけど、うわーっつって、もう早く帰りたいと思って、もう自分の自転車と隣の自転車ぐらいしか置いてなかったのよ。パッと見て、俺の自転車はこっちだと思って、よしって思って番号ピッピッってやって、お金を支払ったわけ。ガチャンと開いて、よしと思って取ろうとしたらさ、違う自転車で2択ミスって